は何も失っていない。それを証明してみせる。何も失ってないだと？健全なお前たちにはわからないだろうさ。私たちは存在を否定されたのだ。有害だと言われ、未来を奪われたのだ。もう私たちに居場所などない。誰も私たちを受け入れてなどくれない。私たちは全てを奪われたのだ。そうだ、最後の希望だったジェットレースまでも、もう私は空っぽだ。私には何も残ってない。カムイさん、あなたの隣を見て。それでも何もないって空っぽだって言える？隣だと？ナラクだ。ナラク、お前はどうして、どうしてまだ私の隣にいる？組織に未来を奪われ、レースで負け、何も残っていない。もう私の隣にいる意味などない。カムイ、秘密を教えてあげる。私が今までずっとカムイと一緒にいる理由を。それはなぜだ？カムイのことが好きだから。だから自分はカムイのそばを離れないよ。組織に未来を奪われようが、ジェットレースで負けようが、全てを失おうが、自分はカムイさえいればそれでいい。ナラク、お前、そうか。私にもようやくわかった。私がレースで幸せを感じていたのは、ナラクと共に走っていたからだ。勝利の喜びよりも、相手に絶望を与えるよりも、何よりもナラクと共に走ることが私の幸せだった。ナミキリン、青いミサ、どうやら私が間違っていたようだ。私は何も失っていない。ナラクが横にいる限り、ナラクと共に走れる限り、私はレースを楽しめる。うん、こんな晴れ晴れしい気分は初めてだ。今すぐにでもレースがしたい。ああ、喜んで相手をしよう。ナラク、一緒に走ってくれるか？当然だ、ヨーグルト。カムイさん、ナラクさん、勝負だよ。日暮れを迎えるこの東京リゾートシティ、夜に向かい水面を駆け抜けるジェットレーサーたちの戦いの火蓋が切って落とされる。ジェットレーサーたちの白熱するレース、豪華客船は絶好の観戦スポット。リサちゃん、マシンの操縦は任せて。3、2、1。ナラク、共に走ってく。奪うためでなく、私の幸せのために。カムイだけじゃない、自分の幸せでもあるんだ。そう、ありがとう。今日も可愛いリサちゃん。どちらか、その目に焼き付けろ。私も外さない。
ードなくても走るぞ。行く。いつでも行けるよ。これはいいね。我の力を屈しろ。私の出番。準備万端、監視中。これはいいね。よけろ。私に受けるものなどいない。回れてね。いつでも行けるよ。いつでも行けるよ。なんだと。あんたに慣れてね。避けていく。バイバイ人間なの。必ず当てる。準備万端、監視中。ブーストかけろね。全力で行こう。よーし、最終ラップだよ。いいとびっきりはガンダガロのレーサー、希望を乗せていくぞー。うわー邪魔口だ。準備万端、監視中。ゲームの可愛いリーサー、その目に焼き付けろ。私も外さない。行け。これは驚きました。思っていた以上の成績。やった、いい走りだったね。Zレーサーの夢に近づいたかな。負けてしまったな。しかも2連敗だよ。ああ、だが悪い気はしない。そうだね、自分もすごく楽しかった。うんうん、よかったよかった。これで一件落着かな。ですが、お二人にはまだ組織との問題があります。いや、大丈夫だ。ナラクと一緒ならばどんな未来でも受け入れられる。もう黙って奪われるつもりもない。クレナイちゃんたちには神田川のジェットレーサーみんながついているのだ。そうそう、何かあったらすぐ言ってよね。スパパパパッとお助けに参上するでござるよ。みんなが一緒だったら無敵っしょ。遠慮なく頼ってくださいね。ああ、礼を言う。ありがとう、みんな。カムイ、これからどうしよっか。私は世界を回ってみたい。今度は赤い玉を探すためではなく、自分たちが生きる場所を探すために。簡単には見つからないだろうが、ナラク、お前も一緒に来てくれるか。もちろん、お目付け役だしね。そうだったな。有害だと言われた自分たちだけど、受け入れてくれる場所はまだきっとあるはず。信じていればなんとかなるよ。ああ、私もそう信じよう。というわけだ。
世話になったな、お前たち。自分たちの生きる場所を探しに世界へか。うん、私たちも応援するからね。ですが、その前にもう一度ジェットレースで勝負。ああ、喜んで勝負しよう。私は並木凛です。長崎の小鹿から来ました。好きな食べ物はお蕎麦と納豆。似顔絵を描くのが得意です。私の将来の夢はお母さんみたいなジェットレーサーになることです。とっても素敵で大切な仲間たちと一生懸命毎日頑張っています。迷ったり悩んだり喧嘩もしたりするけれど、きっと私たちならみんなとならどんな荒波も乗り越えていけると信じてます。境界線の先、キラキラ光り輝く場所を探して前に進み続けます。